だいぶ集まったみたいだね。そろそろ他を探しに行かないかい？とーやっ先手を取った。行くぞ。それこれも食らえ。直撃させるよ。はあ、これも食らえ。もう一回、えい。はっ、俺も行くよ。追撃する。はあ、無事に終わったな。ちょっとは強くなれたかな。もっと効率が上げられるな。はあ、魔物を全部やっつけたよ。これでしばらくは安心かな。ねえ、何かあるの？これ初めて見。これは過去の錬金術の、こんなものが見つかるなんてな。これからどこに行く？いいところじゃないか。これ初めて見るかも。えへへ、いいもの見つけたかも。なんと新しいの見つけたよ。よし、素材を見つけたぞ。やっ、これはチャンスだね。まだまだ。俺も行くよ。そら、もう一丁。行くよ。これも食らえ。もう一回、えい。どれ。はっ、はあ、無事に終わったな。えい。これはチャンスだね。俺も行くよ。追撃する。行くよ。ひゃ、俺も行くよ。もう一回、えい。もっと。追撃する。
俺も行くよ。俺が受ける。よっと、追撃する。まだまだ行くよ。空、これからどこに行くんだい？ここは調査のしがいがあるな。面白いものが見つかりそうだ。あ、素材発見！ゴミ、あ、なんだろう。新しいの、発火製の素材か。取り扱いはし、これはチャンスだね。まだまだ。これでどうだい？実はすごい発見だよ。いろんな使い道が考えられるね。とーよし、一気に行きましょう。精神を集中して行け。これでどうだい？これも食らえ。空、もう一丁。さて、きっちり直撃させるよ。はあ、追撃する。もう一回、えい。あ、危ない。もっと、えい。空、どうだ。よし、先に進もう。また一歩前進だね。うん、一丁上がりだよ。これ以上持てないよ。何か捨てるしかなさそうだね。行くぞ。
俺も行くよ。これも食らえ。もっと。どこだ。追撃する。もう一回。えい。ソラ。いつもこれならいいんだけどな。ちょっとは強くなれたかな。もっと効率が上げられるな。この依頼でどうも、どうも、このどうもお疲れ、どうも。この依頼でいいですか。お前ってやつは何度同じこと言わせるつもりだ。あれはそのつい出来心で。出来心であんなことするか。普通おかげで俺が大目玉食らっちまったよ。いやすみません平島班長。あのな、俺だってお前の腕は認めてるんだ。でもやらなくていいことわざわざやる必要はねえんだよ。お願いだから頼まれた仕事だけをやってくれよ。いいな。いや、なんか大変そうだな。おっと、二人ともいつの間に。情けないところを見られちゃったな。お兄ちゃん、また何かやっちゃったの？まあね、いつものことなんだけどさ。いつものことって一体何をやらかしたんだ。煙突が詰まっちゃった家があって、その修繕に行ってきたんだよ。そこでちょっとね。整備班ってそんなことまでやってるのか。大変だな。建物の修繕要望は結構多いからね。俺みたいにそういう作業もやってる人は結構多いよ。まあ課題ってほど決められた仕事でもないし、好きでやってるんだけどさ。でもそれならなんであんなに怒られてたの？煙突詰まりは簡単に治ったんだけど、最近多くてさ、何か対策できないか考えたんだ。
ば、うちの煙突もよく詰まったな。なんでだろう。外から鳥や虫が入ってこないようにしてある網にゴミが溜まっちゃうからなんだよ。だからゴミが溜まらないように煙突口の形をちょっと改造してみたんだ。改造って、人の家を勝手にか。まあね。そしたら今度は煙が家の外に逃げにくくなっちゃって、家の中が煙臭くなっちゃったらしくてさ。それで家の持ち主から苦情が来て、班長が俺の代わりに怒られたらしいんだ。いや、参った参った。それ前にも似たようなことをやって怒られてなかったっけ。それ本当に参ったのは家に住んでいる人と怒られたヘイジマンさんだと思うぞ。やっぱり煙の逃がし方をもっと考えないとダメだったな。あ、形をもっと斜めに。もうお兄ちゃん、怒られたんだからちゃんと反省しなきゃダメだよ。大丈夫、任せてよ。今度こそうまく作ってみるからさ。だから改造をやめてって言ってるの。特に人の家を勝手にいじるのは絶対にダメです。便利になると思うんだけどな。もっと上手いやり方を考えなきゃダメかな。いや、いくら思いついても普通だったら本当に実行なんてしないだろう。あはは、そう言われてもやっちゃうのがお兄ちゃんらしいんだよね。今日はどうされました？どの依頼を？この依頼でいいですか？それではよろしくお願いします。それで、さてどこに行こうか。よし、素材を見つけたぞ。調合の材料拾っちゃった。何に使おうかな。とぉぉぉ、見つかる素材の数が増えた気がするな。念のために収集して。これはチャンスだね。追撃する。
くよ。まだまだ。まだまだ行くよ。みんな、お疲れ様。えい、新しいの見つけたよ。これから。行くぞ。はっ、さっさと決めてやる。やっ、決める。そのまま寝てろ。俺も行くよ。もう一回、えい。よっと。やればできるもんだね。金属の塊みたいだな。加工すればいろいろと使い道がありそうだ。ねえ、何かあるの？これって前時代の遺物？すごいの見つけちゃったか。さて。どの、どうもおつか、ど、どうこの、どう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 ねえ、前に改造してもらった作業台だけど、他のものも同じようにできない？うん、できるよ。どれぐらい必要か、後でまとめて出しといて。ありがとう、準備しとくね。そうそう、うちの玄関口直してくれただろ。本当に使いやすくなったよ、ありがとう。だから収納場所をあそこに作るんだって言ったんだよ。ついでで悪いけど、また見てくれないかな。もう少し書類を置ける場所が欲しいんだ。ああ、任せてよ。まだ試したいこともたくさんあるしね。何だったんだ今の。よくこうやってみんなからいろいろ頼まれるんだよ。ここの設備は旧式なものばかりだからね。とはいえ、新しい設備を簡単に導入することもできないし、だったら不便なところを改造して仕事の効率を上げた方がいいだろ。実際、お兄ちゃんが改造した設備が支部に正式に採用されたこともあるんだよね。へえ、前に怒られてたけど、改造に成功した例も一応あるんだな。ここが不便だって頼まれたら、やらなきゃいけないことは分かりやすいからね。ああ、なるほど。頼まれた通りに直せばいいだけだからか。
の場合、自分で思いついて勝手にやったことで怒られるのが多いですから。いやいや、本当は不便だって分かってない人が我慢しながら生活してる時の方が厄介だよ。絶対に根本的に改造した方が便利なのに、なんとなく修繕だけで何とかしようとしてさ。それは放っておいていいんじゃないか。そのままでも大丈夫なわけだし。毎回呼ばれるのも仕事とはいえ大変なんだよ。この前の煙突詰まりなんて何度呼ばれたことか。だったら新しい構造の煙突を作ってみた方がいいじゃないか。それはわかるけど、勝手にやったら怒られるんじゃ。給料もらってるんだから言われた通りにしろっていうのが平島班長の方針だけど、俺はそれだけじゃダメだと思うんだ。やっぱり工夫次第で良くなるなら工夫した方がいいじゃないか。それはそうかもしれないけど、どっちがいいんだろうね。でも面白そうだからって好き勝手にやってるわけじゃないんだな。ちょっと見直したよ。まあそういうのもちょっとあるのは否定しないかな。否定しないのかよ。でもわざわざ改造を頼まれるってことは人望もあるんだよな。もっと落ち着いて人の意見をちゃんと聞きながらやったら怒られないのに。